眠れない。捨てられた死体を道端で見つけた。夕暮れが迫っていた。帰宅の途中だった。まるで眠っているような美しい少女。白い服が破れ、胸が赤く染まっていた。カメラあれば写真を撮りたかった。スケッチブックあれば写生してみたかった。あいにくどちらも持っていなかった。仕方ないのでしっかり網膜に焼き付けようとして、僕は黙ってじっと死体の少女を見つめた。まぶた、唇、鎖骨、膝小僧、ふくらはぎ。いつまでも見続けていたかった。でも、すぐに暗くなってしまった。諦めるしかない。そのまま僕は帰宅した。布団に入ったけれど、あの死体のことを考えると眠れない。やがて明日朝になればきっと誰かが持ち去ってしまうだろう。美しさだって失われてしまうかもしれない。残念だ。でも諦めるしかない。だって、何しろ、道端に捨てられた、ただの少女の死体なのだから。けれど、そうなのだけれど、なかなか眠れないまま、僕はいつまでも後悔していた。冷ややかだったであろうその肌に、触れも、しなかったことを。